いいじゃないか。これだけの兵力と火力があれば、敵をまずその上陸地点でドンプインと叩ける。今再生師団を抜かれたらどうなりますか。今まで立った作戦がゼロになりますか。もう一度計画してください。8日の夜を期して総攻撃。沖縄においてただの一度も総攻撃をかけることなく、もし敗れるようなことがあったら陛下に対して何と詫びをする。いや、日本に何と詫びるんだ。誰にも詫びません。その必要はありません。我々は万全を尽くしております。生きるんだ、沖縄のために。僕は死ぬと言いました。日本のために死ぬと言いました。僕たちも本当にそう思ったんですよ。沖縄は本土のためにある。